ージ B2B サポーテッドバイルイド。B2B サポーテッドバイルイド。FM 富士ビートリーサポーテッドバイルイド DJ ドラゴンです。どうも佐々木おさむです。はい、ね、はい、佐々木さんもね、はい、1年早い、ね、何から1年ですか。1年早い。9月15日ですよ。15日じゃないですか、今日ね。今日は、はい、で明日9月16日、はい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 、ちょうどですね昨年、はい、あの歌手の安室奈美恵さんが引退なさった、はい、そうだ日なんですよ。そうですよね、はい、ね、安室奈美恵の日だ。安室奈美恵の日、そうそう、なんかね、安室奈美恵の日にしようねみたいなことね、うん、ね、ファンの方々が言ってるみたいで、ね、いいんじゃないですかね。あれですよ、1年早いなってもうあっという間ですよね。なんかえって思いませんでした。だってさ、引退割とわーって盛り上がったじゃないですか。はい、でもう1年ですからね。ね、やばいよね。そうですね。安室ちゃんいなくなってから1年経ったわけですよ。そしてもう1年後とかもうオリンピック。そうですよ、もう、ね、もう1年もないのか。もう10年とかもうすぐ来ちゃうんです、ね。すぐですよね。どうするよね本当に。なんか先のことを考えるとね、ちょっとね辛くなりますよね、うん、だからなんかこう結構1年早かったから安室ロスは俺の中であんまなかったんですよね意外と意外とね、うん、意外となかったなみたいなのあるんですけどね。まあ、今月のねリクエストテーマも安室奈美恵特集ですしね。そうなの、はい、よくぞご存知で、はい、いや、そこに繋げてくるのかと思ってお話しされてるんだと。そうそうそう、なんかいつ繋いでくれるのかなって。あ、待ってたんですかやべ。そう、あの今月、はい、9月のテーマがね、安室奈美恵さんのね、はい、曲を皆さん、うん、リクエストしてほしいなと思ってましてね。そうですね、まあ、いろんなね、あの時代時代でまたね感覚すごい、はい、ほら違うじゃないですか。そうです、ね、ちょっとアイドルっぽい、まあ、小室さんがね、うん、プロデュースした時期からだんだんアーティスティックになっていってね、うん、そんな、安室さんの思いとかね、はい、まあそんなに思いなくてもこの曲カラオケでたまに歌うよみたいなんでも全然いいんでね、うんうん、送ってください。はい、さらに来月のテーマも決まってるんですよ。はい、これはね、はい、佐々木さんにちなんで。なんで僕にちなんで。佐々木さんほらなんかこれイベント9月のね29日に、はい、うん、地元の盛岡で、はいはい、あのボーイの高嶋琴さんとね、うん、一緒にあのチャリティーコンサートをやるっていう。すごいよね、はい、ボーイのねバックバンドでバックドラムですね。ね、本物のね、はい、本物ので歌うわけでしょ、はい、ボーイの曲を。ヒムロックの真似まではできませんけど、はい、まあ、そんなことをちなんでですね、10月のテーマも決めてます。はい、ボーイボーイボーイ ね、もうねボーイもね、でも活動期間そんな長くなかったのにね。そうですよね、ここまでね、本当かっこよかった。専門なんだろう、人気の頂点で解散するっていうね。いいよね、憧れましたね。憧れたけどもね頂点もないからさ、本当にぬるーってきちゃったから、ね、頂点ね、うん、頑張りましょう。ところから頑張りましょうね、はい、ということで皆さんお待ちしておりますさあ、はい、本日のゲストの曲からいきますよ。はい、That's a no no で I want a cat。猫
送りしたのは本日のゲストザ・ツアノーノーで I want a cat でした。 DJ ドラゴンと鈴木おさまがお送りしています B3 サポーテッドバイルイド。さあ今週のゲストザ・ツアノーノーからですね、ボーカルオルガンの吉田圭さんがいらしてます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。もう素敵なねちょっと腕立ちで ね本当モデルさん見て入ってきた、ね、本当ですよ ねすいません、ありがとうございます、ね、見えないことはいいことになる。いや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 、すいません。そんなことない。本当に本当におしゃれな。なんかちょっとデザイナーさんな雰囲気もあるかな。おしゃれですね。ね、でもやっぱお祝いにもなんか個性の塊みたいですね。チェーンですね。あ、すいません。ちょっとパンクっぽいですね。はい、ここね、あ、ありがとうございます。ね、ありがとうございます。はい、そんな、初登場なんですけども、はい、よろしくお願いします。お願いします。もうザ・ツアノーノー時代もでも結構活動歴は長いんですよね。そうなんです、はい、実は1999年にこうふわっと立ち上がったバンドでして、なので今年2019年で20周年。私たちもなんか気づけばみたいな感じでびっくりしてると思うんですけど。そうですね、はい、結構20年やってるっていうね。ねえ、ちょっとベテランじゃないですか、キャラ的に。なんか恥ずかしいですが、うん、やっております。あっという間でした、結構。あっという間でしたね。なんか、あんまりライブしてないぞみたいな時期も実はあったりとかしたんですけど、まあ、カウントすれば、まあ、20年経ったねみたいなことで、はい、今回は結構20周年ライブも。あ、そうなんですよ、はい、20周年イベント、記念イベントも予定してまして、はい、9月の28日に、はい、その宣伝もぜひぜひと思いまして、そうですね、のこのこやってまいりました。そんなのこのこに行きたいなと思いましてですね、はい、やっぱりこう20年を振り返ったイベントみたいな感じになるんですか、ね、いろんな方々を呼んだりとか。そうですね、よく一緒にライブをさせていただいているバンドさんを呼んだりとか、はい、あとまあ20年の間にメンバーがいろいろこう変わったりとかすることもあって、そういった元メンバーを呼んで一緒にこう演奏したりとか、したりしようと思ってまして、合計多分6人ぐらいのメンバーが、元メンバーが結構じゃ入れ替わって、やっぱ20年の間に。そうですね、はい、入って出て入って出てみたいな、もっと短い期間の人を合わせるともしかしたらもっと6人以上いたかなというふうに思います。でもまあ深くちょっと関わったという、はい、そうですね、はい、外せない方々に来ていただいたという、うん、オリジナルメンバーの方っていうのは吉田さん以外には。はい、今ベースをやっているものがレナチンというのがいるんですけれども。レナチン、はい、レナチンはあだ名なんですけど、加藤君だと思いました。はい、レナチンって本名とはね、はい、まあ、レナチンって呼び慣れてるんですね。そうなんです、すいません。でもね、こうね、20周年お祝いしてみんな駆けつけてくれるっていうのはさ、なんかいい関係性だっていうことで、ね、そうです、ありがたいです。海外から来てくれるメンバーも、このメンバーもいたりして、イギリスとか台湾とか、あ、そんな結構皆さんいろいろなところに行かれてる。そうですね、なんか海外に行くのでちょっとバンド辞めるみたいなきっかけで辞めたメンバーもいたりとかして、そのメンバーはわざわざそのために東京に来てくれたんですよ。8日に。ちなみに場所はどちらなんですか。場所は東高円寺の UFO クラブ。 UFO クラブです。はい、9月28日に間もなくなんでね、もしかしたらチケットがあるといいな、ね、お問い合わせください。はい、お問い合わせ、はい、ぜひ UFO クラブの方にチェックしてください。お願いします。もうでも音楽性は結成した当初からああいうちょっとまあサーフだったりとかっていう感じだったんですか。うん、あ、そうですね、初めはサーフもやってましたね、というのはその60年代の、はい、クラブシーンでかかっていた音楽を、うん、バンドで、まあ、初めは女の子4人でやろうみたいな感じで、はい、その女4人のバンドでやったらどうなるかみたいなところで始まったバンドだったので、うん、まあ、もっと言えばそのモッズ、60年代のモッズのカルチャーがすごい好きで、はい、そのモッズたちが行っていたクラブでかかっていた音楽なので、60年代の R&B とかソウルとか、まあ、サーフ、ロックンロールみたいなところを再現するというところが始まって、で、まあ、うちらはバンドをそのカバーをなんかたくさんやってきたんですけれども、だんだんオリジナルも作りたいなというところで、まあ、それっぽいものを作り出して今に至るっていう。なるほど、最初じゃあ結構カバーとかが中心に。そうですね、もうほぼ全曲カバーのところをだんだんちょっとカバーをちょこちょこ差し込んでってみたいな感じで、今半々かオリジナルの方が多いぐらいですね。でもちゃんとすごい、うん、
コンセプトがはっきりしたというか、ね、しっかりしてます、ね、好きなものが明確でね、うん、持つっていうのはね、まあ、あのイギリスで、ね、そうですね、みんなあのなんつうかスクーターゲストの、ね、そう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 、ヴィンテージスクーターに乗ってました、ね、メンバーも、あのもう売っちゃったんですけど、いろいろラムレッタとかね、今でもまだね、ラムレッタ乗ってました。たまにこうね若い子が乗ってるの見ると、あこういう継承されてるんだ な、 そうなんですよ、ね、思うんですけど、そちらを続いてほしいです、ね、僕は松田優作さんがね、あの探偵物語で、ね、乗ってたベスパ、そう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 ですね、印象的ですけど、はい、あれにねごちゃごちゃライトつけたりとか、ごちゃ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 ね、あれさらば青春の光ってね、なんか映画が、あスティング出てましたね、だからあのスティングがさもうねいい年だから、ね、そうです、はい、そうですよね、そうなんていう話もしながらですけども、はい、さあここで一曲ですね、そんな、もう一曲をお届けしたいなと思うんですけども、曲紹介お願いしてもよろしいでしょうか。はい、That's a no-no で Damn it。クエスチョンですね。本日のゲスト、ザッツアノーノでダメイトでした。さあこの時間はザッツアノーノの吉田圭さんをお迎えしてお送りしています。引き続きよろしくお願いします。よろしくお願いします。だから先日まで旅してたっていう。あそうなんです、2ヶ月ほどアメリカの方に行ってまして、はい、主にブルースクラブを回るみたいなことをやっておりました。アメリカの南部の方というか。あそうです ね、 ですね、はい、さっきもちょっとお話ししたんですけれども、60年代のソウルがすごい好き で、うん、はい、でまあ、バンド始める前からその60年代 の、 その、まあ、ソウルが生まれた場所にずっと行ってみたいっていう気持ちがあって、ただ、まあ、バンドもやってたり仕事もやってたり当然するわけで、うん、なかなか時間が取れなくて、たまたま今年ついこの間、うん、時間が取れたのでひょいっと行ってきました。もう一人旅、一人旅です。ね、今のツイッター拝見してます。やだやだ。シカゴ、はい、メンフィス、そうクラークデール、あーそうですね、うん、クラークスデール、クラークスデール、はい、でニューオーリンズ、ね、はい、そうですね。メンフィスからニューオーリンズは、うん、61号線を車で行きました。自分で運転して、はい、ジープを借りて、かっこいい、行ってきました。ワイルドですね。ね、楽しかったです。なんかこう印象的だった出来事とか思い出みたいなものってあります？そうですね、シカゴに5週間いたんですけれども、はい、シカゴはやっぱりシカゴブルースの、うんうん、まあ、聖地というか、はい、まあ、素晴らしいミュージシャンがたくさんあって、うん、老舗のブルースクラブもたくさんあるんですけれども、そこも一個一個回ってライブを聞いてたんですけれども、なんか各ライブハウス、シカゴ、ブルースクラブでセッションナイトっていうのが、はい、なんかこうこのクラブは月曜日、このクラブは水曜日みたいな感じであって、なんかそのセッションナイトにこう参加してみようみたいなことをしてみて、ちょっと歌ってみたりとかしてきました。すごい。それは誰でもっていうそういうことなんですか、セッションナイト。誰でもですね。あ、そうなんですか。誰でもだと思います。入り口に、はい、紙が書いてあって、紙が置いてあって、はい、そこに名前とパートを書いたら、オーガナイザーみたいな人に呼ばれて、ケイ、うん、ボーカルみたいな感じで呼ばれたら、はいって言って行って、なんか3曲ずつで回していくみたいなんですけど、3曲。なんかだから初めて会った人とやるわけですけど、そうですよね、うん、でその初めてのメンバーで3曲やって、じゃあ次の初めて
のセッションバンドが出てきて作曲やってみたいなことをやるっていていうことを各そのブルースクラブでやっていて、曲はやっぱりブルースのスタンダードだったり、そうですね、あのブルースの基本の12小節で構成されているような曲をやるというようなことです、うん、どうでした、やってみて。やってみて、なんか自分としては手加減、手応えはあまりなかった、もっとやれたのにこそというところがあったんですけれども、うん、なんかあのやった後に皆さんなんかすごい優しくて、なんか良かったねとか、でまあ、言っていただけて、そこにどのぐらいの広さの場所だったりするんですか、お客さんがどれぐらい、どれぐらいですかね、100人も入らないぐらいの、まあまあ、まあまあ広い、本当にそうですね、ちっちゃいバーというよりは結構、そうですね、ステージがあってアンプとかそのあのドラムセットがあったりとかするところなので、まあでも場所によります。なるほど、箱根の大きさは本当場所によります。ね、その中でいきなり飛び込みで行ってさ、なかなか、まあ言えばさ、アウェーだからね、思いっきり、ね、そうですね、だってアジアの女性自体が珍しいでしょ、あんまり、そうなんですよ、ね、あんまりいらっしゃらないんですけれども、うん、シカゴで活躍してるブルースマン、日本人のブルースマンが何人かいらっしゃって、その方に、まあ、ライブ見に行ってお話ししてみて、その方からそのセッションの情報もいただいたりして、それで、よし参加してみようっていう風な決心に至ったっていう感じではあるんですけれども、なるほど、ねね、でも今って結構アメリカの音楽とかってね、なんかこうどんどん引っ張ってますね、音楽がどんどんインストリームになっていって、はい、そういう昔の古き良き音楽って、今のどういう、本場の場所ってどうなってるのかな、そうですね、私もそれが気になって行ったんですけれども、やはりその昔ながらの本物のブルース、まあ、嘘のブルースとかはないと思うんですけれども、本当にその、生まれた場所でずっとやり継がれているブルースっていうのをやっぱり今もやってらっしゃる方がいらっしゃって、で見てると若いプレイヤーとかもいたりとかするんですが、やっぱりよりロック度が高いブルースの方が人気があったりとか、昔ながらのブルースっていうのはちょっとこう何て言うんですかね、規模としては小さくなってるっていう印象はあり、でその60年代、まあ、50年代60年代その一番ブースが扱った時代、その時代のプレイヤーどんどん、まあ、まあ、でもやっぱり進化してるんですね、そこの場所で。やっぱそのブルースってものがもちろん、ね、はい、古いもの、古き良きマニアからもだんだんそういう若い血も入って、そうですね、なるほど、はい、あ、そういう意味ではなんか、そういうちゃんと脈々と、ね、ね、なんか懐かしんでいる音楽っていうわけでね、そうですね、今もやられている、でもね、そういういろんな、ね、女性一人でね、飛び込んでいくね、やっちゃいました、ね、車を運転して、他になんかその音楽以外でなんか発見したりとか、はい、なんかこう、なんかこうあったこととかありました、なんか音楽発見、あったこと、まあ、風景がこうだったみたいなところでもいいんですけど、ツイッター見てたら象を撫でてる、それ何したっけ、これはこれはただリツイートしただけです全然関係ないやつです、何でもないです、何でもないですね、はい、これかなと思ってちょっと突っ込んでみたら全然関係ないリツイート、やっぱり音楽がメインだからずっとも音楽付けというか、そうですね、まあでもドライブはめちゃめちゃ楽しかったですね、右車線を走るっていうのも初めての体験だったし、はい、そのニューオーリンズからメンフィスに向けて帰るときに、ニューオーリンズのすぐ北にポンチャトレイン湖っていうめちゃめちゃでかい琵琶湖がなんか 2,3 個入るぐらいの大きさかな、なんかちょっと間違ったらごめんなさい、そのめちゃめちゃ大きい湖があるんですけれども、はい、それにかかってる橋があって、もう向こう岸が見えないんですよ、湖の、なのでもう一本のその橋がこう一本線がずっと向こうに水平線の向こうにつながってるっていうところをジープでボーって走ってっていうのはものすごい気持ちよかったし、今までしたことがない経験だったので、なかなか日本では体験できない、できないですね、そういう風景ってなんかね、旅の醍醐味でもあるじゃないですか、でも自分の自身のね、そういうね、冒険心すごいですね、やっぱね、ぜひ歌にしてください、そうですね、それ歌にしてこの旅を、はい、分かりました、なんとなんと今日はですね、お土産をね、リスナーさん皆さんにプレゼントがあるそうで、そうなんです、お土産でしょうか、はい、9月28日の私たちの20周年のイベント、バックフロムザグレイブリターンズプレゼンツ
雑アノの20周年記念パーティーというイベントがあるんですけれども、はい、これの告知ポスターですね、うんうんうん、ポスターと我々のオリジナルバッジを3名様にと思って持ってきました。でこのポスターがめちゃめちゃ可愛くて、うん、すごいイラスト可愛いめっちゃ可愛いんですよ。赤バッグにね、これが T シャツにしたくなるそう、うん、あまさに実は T シャツにしてイベント会場で売ってやろうとかちょっと思っているんですけれども、ね、真っ赤なところに黒のイラストレーション、ね、なんかね、動物たちが楽しそうに演奏してる、その動物たちが我々、うん、雑アノンドンのメンバーなんですよ。で元メンバーも書いてもらって、うん、なんで総勢10人かな多分、今のメンバー4人とゲスト11人あ、俺誰が数え間違えてんだイラストレーターさんも入っちゃってるみたいマジで俺も入れろみたいな、そう、あのイラストレーターの直哉くんっていうんですけれども、はい、ボビーズバーっていうこれまたすごいかっこいいガレージバンドの、うん、あのギターの方なんですけど、めちゃめちゃかっこいいです、ね、バンドもイラストも、うん、ルーツである、あそうランブレッタ、ランブレッタそうです、ランブレッタも書いてくださって、うん、これが T シャツになったり、ね、このポスターとバッジのセットを3名様に、はい、差し上げます。よかったら回ってください。はい、9月28日土曜日ですね、結成20周年イベントがこちらがですね、はい、高円寺の UFO クラブであるということですね。はい、そうです。ぜひ、まあ、チケットがもしかしたらもうないかもしれないんで、一応お問い合わせしてみてください。はい、スタートが、オープンが18時でスタートが18時30分ということで、そうですね、2500円となっておりますんで、他にもね、いろんな方々が出るということになってますんで、ぜひ。いや、おしゃれな、20年間やってると、はい、まあ、あのそのずっと初期の頃からの人たちもいたりとかすると、なんかね、面白いですよね、振り返ってみると。そうですね、気づけばって感じですね。もっと気づけばって感じですね。まだ未だにスクーターに乗ってる人とかやっぱりいます、います、います、全然いますよ集まるのかな来るといいですね。モッツの集会がどうだ、新しいどうだ、新しいモッツのやつ行ってみてはどうだぜひと思うんだけど、ぜひぜひ聞いて、我こそはね、実は好きだっていう人がいたので、はい、お待ちしておりますので、ね、はい、今日は本当にありがとうございます。お忙しい中、ありがとうございました。ありがとうございました。ぜひぜひ、なんか新しい新作などなど出来上がりましたら、はい、ぜひ遊びに来てください。はい、はい、お土産とかは全然大丈夫ですよ本当ですか、フリっぽい、フリっぽい、いやいや、フリかもしれない、はい、本日のゲスト、はい、雑アノンドンの吉田圭さんでした。ありがとうございました、はい、ありがとうございました。Fファクトリージャパンはクラブ DJ、MC、モデル、タレントなどをキャスティングしてます。オーディションやスクールに興味のあるあなたは Fファクトリージャパンで検索してみてくださいね。夢の扉を開けてみませんか？フィックスレコメン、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 フィックスレコメン。番組をお勧めするライブ情報をお届け、今週のフィックスレコメンド。今日は渋谷ルイド K2 16周年ザ・ワイルドワン。10月18日金曜、渋谷ルイド K2 にて渋谷ルイド K2 16周年ザ・ワイルドワンが開催されます。午後6時オープン、7時スタート。出演はミュータントモンスター、レイジーガンズブリスキー。ぜひともチェックしてみてください。それではここで1曲、レイジーガンズブリスキーでライオット。Yeah.
送りしたのはレイジーガンズブリスキーでライオットでした。B3 サポーテッドバイルイド。 B3 サポーテッドバイルイド。ドラゴンと先ほどもお送りしてきました B3 サポーテッドバイルイド。さあ今日のエンディングテーマはですね、マグロニカンのマグロニカンを聞きながらお別れです。はい、はい、ね、L1 グランプリの覇者ということでですね、まあね、8月に開催されたね、ルイドの、はい、あの大会で優勝したあの中学生だった、生きのいい2人ショッキングでしたけどもね、そんなマグロニカンの曲をお届けしております。、はい、さあ本日はですね、はい、ザ・ザ・ノー・ノーのですね吉田さん、はい、いただきました。はい、僕ね昔会ったことありましたね、吉田圭さん。うん、やっぱり目立ってたんで、あのあんだけねこうスタイルもよろしいし、ね、ねえねえ、やっぱ相方なかなかいないんでね、何度かお会いしたことあるなと思いましたね。で僕も実はですねベスパ乗ってたんですよ。ああベスパ乗ってた。ベスパ乗ってて、その後ランブレッタも乗ってたんで、おモッツではなかったんですけどね、ではないのに、なんか好きでね、はい、乗ってたんですよね、はい、なんかちょっと懐かしいなぁなんて思いましたよね、うん、ぜひ皆さん20周年記念ね、はい、ありますんでね、そっちの方もチェックしてください。 UFO はい、ね、チケットあるかどうかなってなるけどね、はい、なんかそういう、あそういえば行ってたな俺もモッツのイベントみたいなね、方もどうでしょうか、行ってみたらね。さあ番組では皆さんのメッセージリクエストを随時を募集しております。今月のリクエストテーマはこちらです、安室奈美恵。はい、そして10月のテーマはボーイ。はい、両方ともねアーティスト特集ということになってますけどね、はい、ぜひメッセージとともに番組のホームページから送ってください。はい、それではまた来週お会いしましょう。 FMG B3 サポーテッドバイルイド、お相手は DJ ドラゴンと佐々木治でした。また来週。